はい、どうも。毎日ね、撮りたいなとも思ってるんですけども、まあ、うまくいかないですね。ちょっと落ち込むことがありましてね。撮れなかったんですけども、1日5分でもいいから、撮ってあげようかなとも思ってるんですが、自分の精神安定のためにね、毎日撮ってる人ってすごいよねっていう、毎日毎週曜日を決めて週3回とか2回とか上げてる人もすごいけど、本当に毎日上げてる人って、本当にすごいなっていうふうに思います。そういう人たちがなんか収益化とかするんだろうなっていうんでね、なんか YouTube のなんか界隈で収益化できてる人っていうのは本当になんか上位1割ぐらいだから、そういうふうな話でね、誰でも簡単に配信できるからこそなんか分母が多くなっているっていうのもあるんでしょうけど、やっぱりすごいなっていうふうに思いますね。はい、ダベりますかっていうよりも、やっぱりね、就職活動してて、書類審査が通らないっていうのは、なんかどうしようもないですねっていう、言うんですよ、なんか人事の人とかね、そういった就職活動で相談している人とかが、ミスマッチを防ぐために人事の人は相性が悪かったら会社にとってもあなたにとっても、都合が悪いでしょうと、お互いが損しかしないんだから無理やり入ってすぐ辞めるよりは今相性が合わないんだっていうふうに割り切った方が楽じゃないとか言いますけども、割り切れるかそんなのっていう。この週末金曜日に今回はお見送りさせていただきますっていう連絡が来てから土日ふさぎ込んでましたわ。あれは何だろうなっていう、自分自身の属性とか見てるとね、職務経歴書であるとか履歴書とか見てると、客観的に見てね、自分が何かの企業に入ってて、すごい漠然としてますけど、自分自身を取るかって言ったら取らないんですよね。どうもね。しかし自分自身に対しての評価っていうのは過大評価もしくは過小評価しかできないっていう風な話を聞くので、自分とあと家族の評価に関しては冷静な判断っていうのはできる人なんて少ないよっていう話も聞くので、私は過小評価気味だよねとは言われてるんですが、それにしてもねっていうんでね、だからたまにねテレビとかネットニュースとか見てて、特にネットニュースはが顕著かな、人のことをバカだのクズだのいなくなった方がいいだのっていうのを言い放ってる人っていうのは皮肉じゃなくって羨ましいもんだなっていうふうに思いますよ。ある種自分自身の発言に自信がないと、自分は人よりも優れているみたいなものがないと言えないっていうのはありますよね。バカとかクズとかはどうかなとは思うんですけども、そう言える精神性、やっぱりメンタルは強い方がいいよなっていうふうに思う時はありますね。はい、で、ネットのサイトを見てるとっていうと、ヘズマリュウが立候補か、政治家になるっていうのは、政治家にもいろんな種類がありますけども、今回は豊島区議かな、
区切っていうことで、もう通す立候補した段階でいいんでしたっけ、あのなんていうのかな、自分に手に職ついた段階で、自分に手に職ついた状態で立候補するのっていいんでしたっけ、ダメなんでしたっけ、なんか私はそれ副業扱いになっちゃうからダメなんじゃないかなって思うんですけども、あの仮にあの立候補した段階でアウトだったら、せっかくこの間就職したのになっていうことで、これからなんじゃないのっては思ってたんですけども、さてそう、あとはまあ、麻生太郎さんが公演で戦える自衛隊にって、まあそりゃそうだっていう、まあね、難しい問題だわ、すごいあのざっくりとまとめちゃった、あもう6分喋ってる、じゃあ今回はこの辺で。